ですが、イラさん、はい、今週の一冊です。はい、今週の一冊は、これね、日本の三体だと思う。日本の三体。妖精伝、うん、半村さん。これ、ちょっと厚さを見てほしいんだけど。あ、これね、今手元に2冊ありますけど、もう1冊同じ厚さのがある、はい。3冊なんだ。うん。はいはいはい、はい。で、これ半村亮さんの最高傑作なんだけど、はい、要は、三体と何が似てるかっていうと、この妖精、怪しい星って地球のことなの。すごい。宇宙には、どこも、ほら、月を見てもわかるように、はい、岩だらけで生命ってほとんどいないじゃない。そうですね。なので、地球だけ、こんなにたくさん命が溢れていて、お互いを殺し合って食い合っている、そんな怪しい星はないよっていうのが設定なんです。へー、面白そう。地球をそういうふうに見てんだ。で、しかも、その、でもその見方がさ、三体に似てね、宇宙は危険なところだ。うん、あー、なるほど。身分、居場所を明かしたらすぐに殺されてしまうっていう。うんうんうん、で、しかも、そういう宇宙の話を、江戸時代にやってるの。徳川吉宗の時代。それは面白い。それはすごい。だから人斬りの剣士だったり、忍者だったり、怪しいお坊さんだったりが出てきて、最後の最後には、人間の体を使って宇宙船を作って宇宙に飛んでいく。はぁ、やばい。ぶっ飛び方違う。日本もまだ捨てたもんじゃないですな。いや、だからこれ本当に、ね、読んだらびっくりするよ。信じられない。それが江戸時代の話？そう。もう抜群です。すごいですね。妖精伝っていうのは、まあ有名な、まあ、SF 電気小説なんだけど、まあ、名作なので。SF? 浜さん亡くなって久しいけど、まあ、おすすめかな。うん。これちょっとぜひ読んでみてほしいね。で、あと、人もたくさん殺すし、たくさん、セックスもするしで、めちゃくちゃなんだよね。そういう話もあるんだ。ああ。すべてが入ってますね、面白さが。うん。いや、素晴らしいよ。ということで、まあ、特にゴールデンウィーク時間のある人なんかこれをぜひ。はい。うん、本当ですね。それではまた来週おやすみなさい。おやすみなさい。